はい、どうも、ラキです。今日もバケードロしていきたいと思うんですけども、ちょっとその前に、フリーマッチの対戦勝率ってのを見ていきましょう。こちらなんですけど、人間の勝ちが 44%、お化けの勝ちが 56% という、まあ、若干なんですけど、お化けの方が勝率は上回ってるんですよ。なので、お化けの方が少し有利なのではないかと思います。まあ、これから調整はね、何度も来ると思うんですけど、まあ、お化けが強いっていうのだけはちょっと、頭に入れておいてもいいと思います。言うてそんなに44と56だったらそんなに変わらないし、まあいい感じの勝率だと思うので、意外とお化けの方が優勢だった。個人的には人間の方が強いかなと思ってたんですけど、まあでもお化け強いのにちょっと理由があって、まあそれはまた後々動画で出していこうと思うんですけど、まあそういった対戦勝率表でした。ではまた。さあ、マッチングしました。まあ、いろんなステージやってみてるんだけど、まあ、やっぱり、このステージが、まあ、見やすいっちゃ見やすいかな。霧もないし、沼で見にくくもないし、まあ、移動もしやすいし、まあ、個人的にはやっぱり、まあ、デフォルトっちゃデフォルトかな。このステージが一番好きなの。やっぱやりやすい。やりやすさ大事だよね。逃げやすさ、捕まえやすさ。いいステージだと思う。評論館みたいになってきた。お、近くいる？ん？音だけするんですけど。あ、ここにいたのか。茂みに隠れてたか。さあ、どっちから出てくる？ここかな？あー、後ろに行ったか。いや、ランプ使わないのかい。あー、惜しい。いや、使わないんかい、ランプ。うまいな。もう使わないのかな、やっぱ。S まで行くと。あ、ここ、いける。よし。よしよしよし、あと二人。で、近くにね、一匹いたんだよね。赤いのが。あー、食らっちゃったか。次に行ってる。あー、ダメか。オッケー、一匹ーってか、みんなウサギになってね、思ったけど。いや、俺、あの赤い子行こう。赤ウサギ。待ちやがれ。あ、今引っ張ったか。ちょっと遅かったかな。でも赤ウサギランプ使わしたってことは、違うウサギで、まあいいや、捕まえてもいいな。見張りいるし今。はい、オッケー。まずは赤ウサギ。やべ、全員赤いから、もうどのウサギがどのウサギか分かんないけど、緑のランプ持ってる人は使ってくれたんだよね。あれは放置していいと思う。こことかいいんじゃない？みんなか。あ、牢屋が終わる。一回戻ろう。ああ通信状況が。ちびお化け来るとさ、一回通信状況悪くなるよね。あ、マジか！しくったなぁ。うさぎ同盟結託してる。いやあ。あっち逃げたね。赤ウサギから捕まえよう。クリだ。待って、2匹いた。もう1匹いるぞ。可愛く2人でしゃがんでた。いや、このウサギでしょ、捕まえるなら。早く早く攻撃できるなら。あ、惜しい。よーし、もうこれもらったべ。だってランプないでしょ。最後のウサギランプないでしょ。もうもらったべ、これ。油断さえしなければもらったべ。チビお化けがいたずらしてる。ま、あれだよね。短くなるもんね。逃げる場所が少なくなっちゃうからね。え、どこにいるんだ？身を隠してんのか？いや、これ逃げられると一番嫌だから、ま、ちょっと30秒ぐらいまで近くにいよう。いないね。いないな。え、こんな短いとこにいる？めっちゃ狭くね、今。あ、いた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 。顔出したら？顔出したら？もう捕まえちゃうぞ、残り10秒。君はランプもないからね。はい！オッケー！一撃。よし、ウサギ軍団捕まえた。ねえ、ウサギどれかどれか分かんないよ、これ。似すぎてる。せめて赤ぐらいは
言ってほしいよな。青とか作ってほしいわ。うさぎ、うさぎフェスティバルだな。さあ、マッチングしました。今回は、逃げる方が有利の、出るぞ。逃げる方有利で、しかも、まあ、初期の、継ぎはぎお化け、ちょっと不利だけど。まあ、練習だからね。まあ、負けて覚えるから。負けて強くなる。まずは、何か行こうかな。ここら辺隠れてそうだな。茂みとかどう？いないな。落としないってことはいないのか。ん？あ、赤いの発見、赤いの発見。赤ウサギ発見したね。待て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 。待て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 。さあどうする？どんな動きする？ランプはつかないのか。オッケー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 。敵捕まえていく。なんかランプ使わないんだね、最初。俺すぐ使っちゃうけどな。どうせ捕まんなら使っちゃおうかな、みたいな。お、なんか誰か見つけてくれた。あ、いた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 。おー、当たってないね。はい。あ、なに？お、待って、もう一匹。いった、うわー！よーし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 、ラッキー。スイッチ来てくれた。で、一匹もランプないでしょ？よしよし、ここで待って。どうする？どうする？うさぎちゃんどうする？さあ、俺待ってるよ。いつでもいけるよ。いつでも、いつでもゲットできちゃうよ。一発で行くぞ。はい、ここ！オッケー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 。あ、ちょっと慣れてきたかもしれない、鬼が。ちょっと上手くなってきたかも。いや、これ良かった。これいい試合だった。はい、マッチングしました。あれ、ここってさ、あんま俺周り見てなかったけど、キノコばっかだったっけ？な、キノコ赤いんだね。色とりどりなんだよ、上から見たら。こんなだったっけ？全然気にしてなかった。さあ、どこにいるかな。最初見つけるのもな、難しいよな。まあ、足跡見れば、大丈夫なんだけど、沼ちょいちょい足音、足も、足跡隠されちゃうからさ。あ、いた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 。まず一匹見つけた。さあ、どういく？はい！あー、ダメか。来た！およーし！いいね、フェイントかけれた。ただ、もしかしたら真ん中の方にいるかもな。助けに行ってるかもしんない。一回戻ろう。もう来てないね。来てないってことはどっか隠れてるってことかな？ここら辺かな？ん？音はしたけど。音はしたけどいない。え、どこにいんの？これ隠れてる？もしかして。どっかいるのか？え、いないよ？え、どこにいんの？この音。何の音？これ。あー、いてるいてるいてる。やばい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 。やーい！ダメか。一人で全部開けられたわ。よし、よしよしよし、まず一匹。よかったよかった。これでプラマイゼロみたいなもんだ。見張りがあるうちに、見張りがあるうちに行こう。さあ、もう一回捕まえちゃうよ。どっちから行くかな。なるほど、うまいな。はい、よーし、二匹目。みんなウサギいるからもう、一匹二匹って数え方で間違いないからな。人だったら一人二人なんだけどな。もうここまで来たら一匹二匹だからな。あと一人どこかに。お？音がするってことは近いのか？あ、そっちか。で、まだ見張りがある。ラッキーラッキー、見張りが。追いつかないこれ。あ、中帰っちゃおう。いや、マジか。いやーだよねー、そうだよねー。いや、最後捕まえられるかな。いや、ダメか。くっそー。ランプ使わしたって言うんだ。まあ、いいのか。待て、待て、待て。君は逃がさない。君は3回目捕まってもらう。あー
範囲でかいな、あのランプ。範囲でかいやつか。いや、待ってくれ。多分こっちだね。あー、ダメか。ふぅふぅ、よしよしよし。あと2匹で1匹ランプがない。ランプは持ち帰り行こう。ランプ持ち帰った方がいいな。真ん中付近いる？いないから、探し行こう。あ、いた！なるほど。あ、これランプ持ちじゃん、ラッキー。いやー、でも使わしたぞ。いや、待って、でも。やばいやばいやばい、マジかマジかマジか。いやー、マジか。うまくなってる。ウサギの連携がうまくなってる。やべ、全部逃がした。押し行く小屋入れないと、ウサギ。こっちから。待て。お前、お前だけでも飼育部屋に入れてる。おりゃおりゃよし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 、飼育するぞ。そう、時間ね。何か。3秒か。あー、上手くなってる、この3人が。この3匹上手くなってる。